なぜ子どもたちに神楽を伝えていかなければならないか。郷土の宝でもあります。いずれ消滅いたします。一番大切なのは何といっても礼儀作法。日本の心を伝えていく。はい、なぜ子どもたちに神楽を伝えていかなければならないかということでございますが、備中神楽は今、国の重要無形民族文化財に指定を受けております。そして、郷土の宝でもあります。こうした伝統芸能というのは、子どもたちも大変好きで、子どもたち自らが学ぼうという気持ちもあります。そうした中で、子どもから大人までみんながこの郷土芸能である神楽を大切に育っていく、このことが大切でございます。もし、子どもたちにこれを伝えることができなければ、いずれ消滅いたします。今こそ大人から子どもへ、子どもから孫へというリレーが大事だというふうに思っております。はい、子どもたちに神楽を教えるのには相当な苦労もいるわけであります。特に、学校の勉強では教えないことを神楽では教えていきます。まず一番大切なのは何といっても礼儀作法でございまして、礼儀正しく、そして、神前で神楽を舞うわけでございますので、そういう気持ちを持って、身をきれいにして神楽を舞うということでございます。そして、音を楽しむと書いて音楽でございます。神を楽しむと書いて神楽。神楽の舞はすべて、神様の神格化したものを表現するということで、大変な苦労がございます。それは、静と動であったり、あるいはそのリズム、それからセリフ、こういったものの一つ一つすべて覚えていかなければなりません。だいたい一つの神楽を完成するまでに10年かかると言われております。舞で言いますと、一つの舞を300舞わないと一人前にならないというふうなことで、大変な苦労と、そして時間がかかる。だけど子どもたちは一生懸命それを修練して習っていく。そして人前で、待った時に拍手をもらったり喜んでいただく、そうした感動がまた頑張ろうという気になるのではないかなというふうに思っております。備中神楽をなぜそこまで伝えていかなければならないかということでございますけれども、備中神楽の脚本が一番大切です。それは世界中どこの国でもその国の成り立ち、あるいは物語があると思います。実は日本は世界で最も古い国でございます。2682年、これは世界一古いのがこの日本であります。日本の国の歴史、文化を伝えるために、この備中神楽というものがありまして、子どもたちにぜひとも伝えていき、そして、精神文化、あるいは日本の心を伝えていく。それが、強いては世界へ旅立つ子どもたちにとって誇りとなり、自分たちの国に思いを寄せることになるというふうに思っております。この備中神楽は本当に、国のバックボーンであり、伝えるためには一番身近なツールであるというふうにも感じております。今後とも神楽を一生懸命伝えていきたい、このように考えておりますので、どうぞ皆さんご支援の方よろしくお願いいたします。